風光じゃないの？何風光って。てか風光って小説家いなかった？さ、皆さんにこれ問いたいです。エアコンの風の向きって風光じゃないですか？風向きじゃない。だって木がないよ。木はないよ。だから風光やな、あれ絶対。でも別に風向きって言わない？分かんない、本当の読み方はそうかもしれないよ。でも、風向きさっき風光どうするって聞かれていきなり、風光は何風光って思って、で風光や風向きって言われたらさ分かるじゃん、なんとなくエアコンから、風光っていきなり風光って言われても喧嘩ができなくない？いや聞きなじみなさすぎて。まあはい、ごめんなさい。ありがとうございました。国論チャンネル登録よろしく。